私の名前はエリカ。夫のマサトと小学生の娘と3人で暮らしている。夫は偏差値の高い大学を首席で卒業し、一流企業に就職した過去がある。しかし、2年前に脱サラして、幼い頃からの夢だったラーメン屋をオープン。収入は減ってしまったものの、夫の夢を応援していた私は、パートに出ることを決意。共働きで家計を切り盛りするようになった。そんな生活にも慣れてきた頃、義妹の千里が私たちの住むマンションの近くに家族で引っ越してきた。義妹は旦那さんと息子と3人家族。旦那さんの陽一は商社マンで、息子の優斗くんは3歳で幼稚園に通っている。陽一とはこれまで数回しか会ったことがない。仕事が忙しいからといって正月すら嫁の実家に顔を出さないのが気にかかっていた。一流企業に勤めていた夫ですら、正月は毎年私の実家に顔を出していた。それなのに、陽一は結婚の挨拶以来一度も顔を出していない。そのため、近くに引っ越してきても、あまり会うことはないだろうと思っていた。ところが、陽一は引っ越しが終わるなり、義妹から私たち夫婦の連絡先を聞き出し、突然連絡してきた。夫が電話に出ると、上から目線な態度で、息子のお迎えはお姉さんに任せますね。と一言、驚いた夫が、共働きだから毎日は無理だよ。と言うと、呆れたようにため息をついた。そして、夫に侮辱的な言葉を投げかけた。一流企業をクビになって、ラーメン屋を開いたと聞きました。どうせ店も暇でしょう。商社勤務は忙しいんですよ。少しは役に立ってくださいよ。普段誰の役にも立ってないんだから。電話越しにそれを聞いて、私は思わず、はぁ？と叫び声を上げた。電話を奪い取って文句を言ってやりたかったが、夫に止められたので怒りを抑えることに。電話を切った後すぐに、夫と家族会議を開いた。どうして私たちが幼稚園のお迎えに行かなきゃいけないの？私たちだって仕事をしてるんだから無理よ。千里さんは迎えに行けないの？実は、最近千里フルタイムで働き始めて、引っ越したばかりだし、慣れるまで大変かもな。だからといって、私たちに頼られても。今度千里とゆっくり話す時間を作ろう。それがいいわね。俺たちのせいで離婚なんてことになったら、千里がかわいそうだからさ。頭に来るのはわかるけど、表面上だけでも、陽一くんとうまくやっていこう。わかった。夫に言われた通り、とりあえずは様子を見ることに。数日後、早速陽一から連絡が来た。もしもし。今から息子の迎えに行ってくれ。無理よ。今仕事の休憩中だから。どうせパートだろ？早退しろよ。なんで私が？千里さんは？仕事中で電話に出ないから、幼稚園から俺に電話が来たんだ。息子が発熱したからすぐに迎えが必要だ。迎えに行って病院に連れて行ってくれ。わかったな。幼稚園にも伝えてあるから頼んだぞ。そう言うと、陽一は電話を切った。何度もかけ直したが電話は繋がらない。子供に罪はないし、熱で苦しんでいる義妹の息子を放っておくことは私にはできなかった。パート先のファミレスはとても混んでいたが、店長に事情を説明して早退させてもらうことに。幼稚園に迎えに行くと、優斗くんは高熱で泣きじゃくっていた。急いで病院に連れて行ったものの、保険証がないので全額負担することに。幸いただの風邪で薬をもらって帰ることになったが、お金は私が全額立て替えた。優斗くんを家に連れて帰って看病していると、夜になってようやく義妹が迎えに来た。仕事を早退したことと、お金を立て替えたことを話すと、義妹は何度も頭を下げてお礼を言った。義妹は以前より元気がなく、少し痩せたように見えた。もしかしたら何か悩みがあるのかもしれないと思ったが、今はそれどころではない。とりあえず何も聞かずに、お大事に、とだけ伝えると、義妹は帰っていった。帰宅した夫に、その日起きたことをすべて話すと、さすがに穏やかではいられない様子。わざわざ早退しろと言ってきたのか？こんなことが続いたらさすがに困るな。
早退なんて簡単にできないし、これからは断ってもいいかな。俺たちだって生活があるからな。無理なお願いは断っていいよ。そうするわ。ところで、千里さん、話す時間作ってくれそうなの？夫は答えづらそうにうつむいてから、忙しいと言って断られたことを告げた。ますます心配になって私は、夫に義妹の元気がなかったことを話した。夫も私同様とても心配し、一度三人で会う機会を作ろうと言った。それから数日後、仕事に行く準備をしていると、まだ朝だというのに、陽一から電話が。まだ出勤前の夫が隣にいたので、スピーカーボタンを押して電話に出ることに。もしもし。息子がまた熱を出したので、今日病院に連れてってくれ。当たり前のように命令してくる陽一に、夫が思わず口を挟んだ。こっちも共働きなんだから、そんなこと突然言われても無理に決まってるだろ？自分たちの息子なんだから、夫婦どちらかが仕事を休んで連れて行くべきだ。俺は商社勤務であなたと違って忙しいんですよ。それに、お姉さんはパートですよね。パートだからなんだと言うんだ。パートなら暇だろう。早く休むって連絡しろよ。陽一の上から目線で身勝手な発言に、夫は思わず言い返す。暇じゃないから電話切るぞ。自分たちで何とかしてくれ。そう言って電話を切ると夫は、もう電話が来ても無視しようと言った。それから陽一から何度も着信があったが、夫に言われた通り無視することに。パートが終わって家に帰ると、目を疑う光景が飛び込んできた。なんと、玄関の前に優斗くんの姿が。慌てて駆け寄ると、具合が悪いのか、今にも泣き出しそうな顔で私の胸に身を委ねた。一人で心細かっただろうと思うとかわいそうで、胸が締め付けられた。優斗くんを抱きしめて、もう大丈夫だからね、と言って抱き上げて家に運んだ。熱を測ると、微熱だったものの、咳をしていて具合悪そうだ。すぐに水分補給をさせると、優斗くんが状況を話し始めた。どうやら病院には義妹が連れて行ったのだが、その後昼になると、陽一がバトンタッチ。義妹が仕事に戻ると、おとなしくここで待ってろ、と言って、玄関の前に我が子を置き去りにしたのだ。それを聞いた私は、怒りで頭がおかしくなりそうだった。我が子をこんな目に遭わせるなんて、父親失格としか言いようがない。すぐに陽一に電話をしたが繋がらず、しばらくしてから折り返しの電話が。怒りをこらえて、冷静を心がけつつ、どういうことですか？と聞くと、俺の頼みを断った罰だ。子供に何かあったら責任取れよ。と、信じられない言葉が飛び出した。とにかく、熱で具合が悪い子供を外に放置するような父親のもとに返すわけにはいかない。そう思った私は、優斗くんをしばらく預かることに。帰宅した夫にそのことを話すと、その方がいいと言って理解を示した。夜になったら義妹が迎えに来ると思って待っていたが、その日は結局、電話すらかかってくることはなかった。次の日、元気になった優斗くんを幼稚園に送り、いつも通り仕事に行くことに。昼過ぎになって店の混み具合がようやく落ち着いてきた時のこと。突然、警察が入ってきて、私に用があると言った。嫌な予感がして警察の話を聞くと、陽一が息子が誘拐されたと通報したという。さすがに堪忍袋の緒が切れた私は、警察に事情をすべて話した。すると警察は当事者同士で話し合って解決してほしい、と言った。私は納得がいかず、陽一のしたことがいかに危険なことか訴えた。そして事態は思わぬ方向に進んでいくことに。警察からの連絡で、義妹からようやく電話が来た。今回のことはさすがに許すことができず、電話に出るなり怒りをぶつけた。一体どうなってるの？昨日どうして迎えに来なかったのよ。私が怒っていることを知った義妹は必死で謝罪の言葉を何度も口にした。フルタイムで働いてるからって子供を放置していいわけないでしょ？私の厳しい言葉に義妹が初めて本音を漏らした。そんなこと私だってわかってますよ。
でもどうすることもできないんです。ねえ、正直に話して。何か悩んでることがあるんじゃないの？悩みなんかありません。家族仲良くやってますから。ほっといてください。今日はユウトは私が迎えに行きます。そう言うと電話を切られてしまった。一連の騒動に疲れ切った状態で帰宅すると、娘が心配して夫に連絡してくれた。夫は仕事を早めに切り上げてすぐに帰ってくると、どうした？ユウトは？と聞いてきた。警察が来たことと、義妹の電話の内容を話すと、夫は神妙な面持ちで口を開いた。ユウトのこと、返して大丈夫かな？私も同じことを考えてた。千里さんの様子からして危ない気がする。いつもの千里さんじゃないというか、何かに怯えてる様子だった。よし、俺に考えがある。夫はそう言うと、すぐに警察に電話をかけた。そして、あとは俺が警察とやりとりするよ。というので、私はそっと見守ることに。夫が電話を切った直後、玄関のチャイムが鳴った。インターホンのモニターには陽一の姿が。夫と二人で玄関のドアを開けると、この誘拐犯め、職場に警察が来た時、焦ったでしょ。逮捕されなくてよかったな。陽一のありえない発言に、夫が大声を上げた。人を馬鹿にするのもいい加減にしろ。頭の悪い人はすぐ大声を出す。とりあえず落ち着けよ。お前、自分のしたことが分かってんのか？子供を置き去りにした挙句、誘拐だと？ふざけるな！陽一の発言に、私も黙っていることができなくなった。ゆうとくん、泣くの我慢して外で待ってたのよ。もう二度とあんなかわいそうなことしないで。そんなのあんたのせいだろう。もっと早く帰ってくるべきだった。その前に、俺の頼みを無視したのが悪い。ゆうとを放置したのはお前の方だ。何よそれ。私が大声を上げると、夫が止めに入った。そして小声で、俺に任せろと言い、陽一を無理やり追い払った。数日後、パートが休みだったので、家でゆっくりしていると、突然玄関のチャイムが鳴った。出てみると、玄関の前に義妹が立っていた。千里さん？突然来るなんてどうしたのよ。私がそう言うと、義妹は何も言わず号泣。驚いた私は、義妹を家に招き入れて事情を聞くことに。温かいお茶を差し出すと、義妹はそれを一口飲み、深く深呼吸をした。さっき、警察が家に来て、児童相談所に連絡したって言われて。それを聞いた瞬間、私は夫が警察とやりとりしていることを思い出した。そっか、仕方ないよね。子供を危険な目に遭わせたんだから当然だよ。あえて厳しい言葉を口にすると、義妹はますます号泣。どんな理由があっても、子供を放置するのは許されることじゃないと思うんだけどさ。何か事情があるなら話してくれない？力になれるかもしれないし。お姉さん。義妹はゆっくりと今自分が置かれている状況を説明し始めた。義妹の話によると、子供が生まれてから、それまで優しかった陽一が表変したという。結婚当初は、俺が稼ぐから専業主婦になってくれ、と言っていたそう。しかし、出産直後から子供を育てるにはお金がかかるというようになった。家で子育てに専念する義妹に向かって、怠けてないで働け、と言い、早く仕事するよう促した。はじめのうちは反論していたという義妹だが、徐々に陽一の信頼言動はエスカレート。とうとう、働かないなら離婚する、と言われてしまい、子育てに専念することを諦め働くことに。義妹はフルタイムで働くようになったものの、まだ小さい息子を幼稚園に預けて働くのは難しかった。たびたび幼稚園から熱が出たから迎えに来てほしい、などといった連絡が。その度に仕事を早退していると、働き始めてから1年足らずで仕事をクビになってしまったという。すると、陽一は激怒し、
幼稚園から電話が来ても無視して迎えに行くなというように、そんなことできるはずもなく、新しい仕事が決まってからも早退を繰り返した義妹。その度に、陽一から罵倒されているうちに、恐怖のあまり反論できなくなっていった。とうとう、新しい職場も辞めざるを得なくなると、激怒した陽一が私たち夫婦に頼れと指示。家が遠いからと言って断ると、近所に引っ越すことを勝手に決めてしまったそう。そして、近所に引っ越してからというもの、幼稚園から電話が来るたびに私たちを頼るようになった。義妹は最初は申し訳ないと思っていたそうだが、その一方で、怒りの矛先が自分に向かなくなり楽になった。その結果、我が子を放置することにつながってしまったという。義妹は話し終えると、泣きながら私に謝罪した。そして、優斗くんに対する後悔の言葉も口にした。これからどうするの？このままだと、優斗くんと暮らせなくなるんじゃ。それだけは絶対に嫌。私決めました。夫と離婚します。その言葉を聞いた瞬間、安堵の気持ちが押し寄せ、義妹に協力することを決意。とりあえず、今日は優斗くんと家に泊まったら、これからのことを話し合いたいし。はい、兄にも相談したいので、お言葉に甘えさせてもらいます。その日の夜、娘に優斗くんと遊んでてもらい、私と夫と義妹で話し合うことに。陽一には夫から連絡してもらい、二人が泊まることを伝えた。話し合いの結果、義両親にサポートしてもらうことに決まった。義実家は私たちの住む場所から車で3時間ほどの場所にある。夫から義両親に電話で事情を話すと、すぐに迎えに行くと言ってくれた。翌日、事態を重く受け止めた義両親が、義妹に仕事を辞めるよう説得。そのまま義実家に連れ帰り、陽一の実家に電話してすべてを話した。義両親は陽一のしたことに激怒し、離婚するからもう二度と義妹に近寄るなと警告。陽一本人にも何度も電話をかけたが、何かを察したのか、音信不通のまま3日が過ぎた。義妹は陽一の家に離婚届を郵送し、連絡を待っているという。そんな矢先、義妹ではなく私の携帯に陽一から電話が。隣に夫がいたので、スピーカーにして電話に出た。もしもし？お前たちが千里に余計なことを吹き込んだんだろう。離婚のことなら、千里さん本人が決めたことだから。嘘をつくな。俺を誰だと思ってる。商社勤務のエリートだぞ。千里には絶対に後悔させてやる。千里さんにはもう関わらないで。エリートの俺を舐めるなよ。陽一がそう言うと、それまで黙っていた夫が驚きの言葉を口にした。お前のこと来週クビにするって吉田くんが言ってたぞ。はあ？何の話だ？知ってるだろ？お前の上司の吉田だよ。吉田さんのことなんでお前が知ってるんだ？吉田くんは俺の大学時代の後輩だからな。嘘だろ？吉田さんと同じ大学ってことは、超一流大学卒ってこと？ああ、そうだ。お前みたいにいちいちそんなこと自慢しないけどな。ありえない。俺がクビってなんだよ。会社のコンプランス違反を吉田から聞いたぞ。警察沙汰になるようなトラブルを起こしたら解雇。自分の会社なんだから知ってるよな。お前がこの前、子供放置して警察沙汰になったこと、吉田にチクっといたから。何してんだよ。やめろよ。もう遅い。クビは確定だ。でも、養育費はしっかり払えよ。まだ離婚はしてない。クビも離婚も決まったことだ。潔く受け入れるんだな。そんな。夫は電話を切ると、陽一を着信拒否。それから私たちに連絡が来ることはなかった。その後、夫の密告により、警察沙汰になったことが社長に伝わり、陽一は解雇された。さらに、世間体を気にする陽一の両親が激怒して絶縁を言い渡すと、陽一は自分の両親の前ではいい子を演じていたようで、泣きながら謝罪した。すると、陽一の両親は義妹に謝罪して、養育費を一括で支払い、
許しを得ることを条件に検討すると言った。その結果陽一は養育費を一括で支払い、義実家で土下座して謝罪。しかし、義妹も義両親も謝罪は受け入れず、結局陽一は家族に絶縁されたらしい。仕事も家族も財産も一気に失った陽一は、プライドがズタズタになり精神崩壊。現在は酒に溺れて、エリートだとは思えないほどの極貧生活を余儀なくされているという。義妹はというと、離婚してから徐々に精神が安定し、現在は義実家で暮らしながらパートをしている。児童相談所に義実家のサポートを受けることを伝えると、子供を保護する必要はないと判断。義妹は息子と一緒に暮らせることに。それからしばらくして久しぶりに義妹に会うと、顔つきも明るくなり、とても幸せそうだった。そんな義妹を見て、心から安心する私と夫だった。これからはどんなことがあっても、子供を守ることができる強さを持ってほしいと願うばかりだ。